まあ、今自分の弁護士とか、あとガーシーいますよね。ガーシー問題あるじゃないですか。ガーシーの弁護士さんとか、まあ、ぶっちゃけ高いんですよ。で、まあ、これも、まあ、この34万で終わらせたくないですよね。200万ぐらいでって言ってるんですよ。わかります？で、弁護士費も、500万ぐらいかかるんですよ。で、誰か700万円貸してくださいみたいな。そういう感じなんですよ。そしたら、わかりますよね。わかりますよね。もうすごい訴訟になるんですよ、これね。で、それも言われ、わかってるんですよね。内容がね。で、やっぱそれだけのことなので、車も壊されてますし、そのヤクザが来てるわけじゃないですか、自分のところにね。で、今ブレイキングダウン出ようとしてる人間とか、わかりますよね。今話してはないんですけど、テレパシーでですけど、あくまでもね。承認で出てもいいって言ってるんですよ。承認で出てもいいって言ってるんですよね。で、小山さんの射程にみたいな感じなんですね。言ってるんです。わかるんですよね。まあ、そのことも感じ取ってる皆さんもいると思うし、まあ、他にも承認みたいなね。人間で、この、わかりますね。クビになった。原告がクビになってる方の会社の人間とか出てもいいって言ってくれたんですね。承認でね。だから、自分は自分の裁判、この大関のことについては、もう大した金額は絶対に来ないんですよ。もう20万円以下なんですよ。絶対に。もう分かってるんですよ。もう話してきたから、今日ね。で、小山さん、小山さんの訴訟で、反訴、または訴訟で提起してくださいってことなんですね。ということで、今日は説明を受けてきまして、終わりました。